どうも、ズンベガーションひろまつです。よろしくお願いします。もう久しくね、キャンプ行ってないですからね。何が恋しいってやっぱりこう焚き火の方がね、恋しいなと。焚き火を見てみたいなと。あの日が良かったんだなと。ということでね、あの感じをちょっと再現できないかとググりました。見つけました。焚き火キャンドル。燃えてる時にバチバチっていう音が出るみたいなんで、焚き火キャンドルを作っていきたいと。オムマの言い方は自粛しませんよ。で、まずですね、空き缶をバスを切っていくと。よし。こんな中に、ろうそくを入れていきます。だいたいその間のじゃあ半分ぐらい入れていくかな。それで、切った割り箸もどんどん入れていきます。で、湯煎していくと。溶けてから割り箸を入れるって書いてあったサイトもあったんですけど、この時点でも入れちゃおうかなという感じです。湯煎していきます。完全に止められたんで次の作業いきます。絶対に熱いのが分かってるから僕はペンチで触ります。今のこの透明なうちにろうそくって言ってるからさっきこっそり取ってあったこれを割り箸で挟んでつけちゃうと。これが正しいのかどうか分かんないけどこれもね同じようにつけちゃうと。よし、しばらく放置券。結構15分ぐらい経って結構固まった感じがするんで、ほらこの感じです。ほらすごい。よっしゃよっしゃ。固まってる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 。いやすごい。うわほんと蝋人形ってこういうことなの？どういうこと？こういうことなんかツルツルですね。よし、こっからがお楽しみ。火をつけてみたいと。つけてみます。でーでーん。切りたい。どうや。どうにとりあえず芯にいった。こっから。いや、こっからが長すぎたか。こっからが長すぎるか。割り箸が燃え始めてるか。結局。皆さん聞こえますか？聞こえるかなこの音。焚き火の美しさが。あら。いいね、いいでしょ。あんまり音が思ったより焚き火っぽくねえな。でもなんかこういいっすね。たまに聞こえるこの木の音が最高っすね。ずっと見てられる。いやーやっぱりいいっすね。だから見てて思ったんですけど、キャンドルに比べて火がどう動くかちょっとわかんないっていうのが焚き火感があっていいですね。いやーいいわ。あとこれ下にはガラスやったらちょっとガラスが割れちゃうみたいなんでアルミとかこういう耐熱のやつしてくださいとのことです。確かに音がいいわ。十分焚き火感を味わえるんじゃないでしょうか。それでは皆さんまた会う日まで。日だけに。Let's go can ズンベマンションでチャンネル登録高評価お願いします。お
まあ一回り大きい蓋みたいなのがね、あればいいですね。